それもいいね。アラフィフおじさんの大人の外遊びです。今回は大好きな焚き火を動画にしました。ただ薪が燃えているだけなのですが、やっぱり癒されますね。ちょっと疲れた時の40秒リフレッシュ、気持ちの切り替えにいかがでしょうか。